伊藤博文と日本の文化発展。イントロダクション。日本の近代化と文化発展には数多くの偉人たちが関与していますが、その中でも特に重要な役割を果たしたのが伊藤博文です。この動画では、ずんだもんと四国メタンを通じて、伊藤博文の影響力とその深い影響について詳しく述べます。彼がどのようにして日本の社会構造を変革し、現代の我々の生活にどのような影響を与えているのか、一緒に探求していきましょう。伊藤博文の役割。伊藤博文って何をした人なのだ？伊藤博文は日本の初代内閣総理大臣で、西洋の知識を取り入れて日本の近代化を推し進めた人物よ。彼は日本の教育制度や憲法の整備を担当していて、教育と法律の両方における近代的な改革を行ったの。これによって日本は近代国家としての地位を確立して、国際社会における立場を強化することができたのよ。彼の影響。それはすごいのだ。でも具体的に何か影響があったのだ？伊藤博文の影響は広範で、教育制度や法律、政治制度とかいろいろな分野に及んでいるの。彼の尽力によって日本は近代化を達成して、国民全体が教育を受ける機会を得ることができたの。これは今の私たちの生活にも深く影響を与えているの。具体的には日本の教育制度は伊藤博文の影響を受けていて、その制度は今日まで続いているの。それから彼が制定した法律は今の法律制度の基礎になっているのよ。彼の遺産。それなら今でも彼の影響は残ってるのだ。そうね。伊藤博文の遺産は我々が日々の生活の中で感じているものなの。彼が作り上げた教育制度や法律、そして国民の権利と義務について理解するための基礎は今日の日本社会においても生きているの。これらは我々の生活の質を高めて社会の秩序を保つ基礎になっているの。伊藤博文の思想と価値観は私たちの生活に深く根ざしていて、私たちが享受する多くの利益の源泉になっているのよ。まとめ。伊藤博文の貢献は日本の近代化と文化発展において決定的であったことがわかります。彼の努力により、日本は近代的な教育制度や法律を持つ国となり、国民一人一人が権利と義務を持つことができました。彼の遺産は、我々の生活に深く根ざしており、我々が享受する多くの利益の源泉となっています。これからも、彼の影響力とその深い影響を理解し、それを受け継いでいくことが、我々の社会がさらに進化するための鍵となるでしょう。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは日本の侍に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。日本の歴史に興味があるならチャンネル登録や他の動画も見てみてね。